はい、工房説の永田です。くさびと書いて説と呼びます。はい、今週もね、抽選販売の方をさせていただきます。お盆休み皆さん明けましたか？はい、本日8月の15日より18日、いつもの木日ですね。はい、こちらの方でまた今週もペースさんでの抽選販売させていただきます。来週はですね、僕サンフランシスコペンションの方に参加しますので、スタッフ等休みとなります。発送の方はして、その後休みとなりますので、はい、紹介もして休みとなります。なので2週間分ね、来週のやつはやろうかなと思っております。今週はまあちょっと先週よりは多め出していきますので、お願いします。はい、お支払いの件ね、クレジットカード、デビットカードでの登録必要です。はい、参加していただくと、抽選外れる、当たる、その前にね、決済が起こることがあります。それはもうシステム的なことです。申し訳ございません。外れた場合はね、必ず後で帰ってきますが、その辺の日にち等は、公募説の方では全くわかりませんのでね、別さんの方で聞いていただければなと思っております。よろしくお願いいたします。そして、ベスさんのね、僕のページちょっとスライドしてもらうと、ここにアバウトってあります。はい、必ずこちら読んでください。皆さんからね、質問いろいろ来るんですが、もうね、すべての答えがここに書いてあります。なのでこちらのアバウトを読んでいただいて、ご納得してくださった方のみ、公募説のこの抽選販売参加していただくという形をとっております。はい、なので必ず読んでください。お願いいたします。では今回はちょっと多めなのでいきましょうか。はい、1番9本10,000円。はい、またカリンの紅白なんですけど、茶色いタグついてです。重たいやつですね。真鍮パイプのやつです。はい、普通カリンの紅白だとだいたい 22-23g ぐらいのものが多いです。なので 7g ほど重たくなるので 30g 前後となっております。はい、まあちょっとこういう気づけがね、あるやつなので、まあ10,000円、イベントに持っててもいいかなって思うんですけどもね、まあベースさんで販売するものとしてもう定着しちゃってますよね。まあイベント持ってくやつはもうちょっといいやつ、まあ13,000円、そして16,000円、18,000円となりますね。16,000円はほとんどなくなりましたが、まあ、18,000円に上がってっておりますが、まあ、13,000円よりは高いけど、18,000円までのかなってやつ、たまに数本、16,000円っていうのが未だにありますが、まあ、もう、ここに札ね、これ、茶色いやつとは別で、ペンシルの場合は青っぽいやつですね。青かちょっと緑っぽいやつに、値段書いてありますので、その値段でお願いします。そう、ベーサーの方はね、黄色い札でね、こうやって書いてるんですけども、これはもう税込みの値段となっておりますので、よろしくお願いします。ここに書いてあるイベントの時のね、値段っていうものは税抜きで書いてありますので、よろしくお願いします。ちょっと海外のやつに関してはね、ちょっともう変えていきますけども、日本でのイベントの場合はそうなっておりますので、皆さんのご理解、ご協力お願いします。じゃあ1番ね、1番のみ、この、茶色いタグの重たいやつでございます。カリンの紅白10,000円とさせていただきます。はい、2番3番はマーブルットですね。2番が9,000円、3番が5本10,000円となっております。マーブルット、まあクスですね、ミャンマーの方のクスの木、まあ中国語でハンジンジャンって言われるやつですね。キンクスの木とか、まあ黄金グスって言われる部類、まあ似てるやつ。難しいっすね。でも、昔、大昔っすよ。もう、僕が本当生まれるか生まれないかぐらいの時に入ってきたものが日本で出回ったんですよ。で、まあ、また最近はね、中国とか、東南アジアの方からね、入ってくるんですけど、まあ、クスの木ね、実はめちゃくちゃ種類あるんですよ。なので、はい、もうね、何でも黄金グス、マーブルウッドとして入ってくるので、ね、おいおいって、本当においおいってですよ。で、今回ごめんなさい、マーブルウッドね、はい、コブじゃないんですよ。コブの周りにできるこの
スレスカーリのやつのところが、まあ、ちょっとお安くなっておるので、もうこちらの方はやっぱりちょっとイベントでも人気がない、やっぱり高くなっても1万3000、1万5000とかつけてもやっぱりそっちの方がいいということで、こっちの方が残ってしまったので、はい、こちらの方を抽選販売の回していきます。物は一緒です。はい、ただコブが、まあ、1枚の方がちょこっといたりとかしますけどもね。はい、まあマーブルートね、めんどくさいです。最近はね、マーブルートのその定義が曖昧っていうことからね、マーブルートじゃない、いわゆるクスじゃないやつもね、まあ似てるやつが東南アジアにはあるんですよね。まあそれをマーブルートって売ってるやつもね、いるのでね、なんだかなと思って、売れるためにその名前を使うっていうのは僕は嫌いですね。めちゃくちゃ嫌い、そういうやつも大嫌い。まあ商売だからしゃあないじゃんね。だって定義曖昧だもんっていう感じですよね。いいじゃんって納得すればいいのかそれでって、ほんと最後だけど、そういうのすげえ多いんですよ。まあしょうがないっちゃしょうがないのかもしれないですけど、僕は嫌い、僕はあくまでそういうのが嫌い、そういうことです。はい、じゃあマーブルートね、まあいろいろ出てきますよ。まあ僕はまあマーブルートに関してはまあ他の人にも大してですけど、全てにおいて自分のできる限りのまあ調べたりとか、まあいろんな方に聞いたりして、まあ木に関しては真摯にやっていきたいなと思っております。はい、金儲けがしたいわけじゃない、商売とはちょっと僕違うんですよね。マジで作ることが楽しいんですよ。でこんなに面白い木がいっぱいあるんですよ。みんなにしてほしいし、こういうのに作るのがめっちゃ楽しいんですよね。まあそうやってずっとやってきたからこそ、ファンの方がついてきたんだなと思っておりますし、今後もそうしていきたいと思います。はい、まあそれでもね、木って難しいんですよね。僕でもわからないことってたくさんあるので、間違ってることもあるかもしれませんが、まあ僕の中では、はい、なるべくちゃんと勉強して、真摯にいきたいと思います。じゃあ4番7700円、5番も7700円かな。はい、先週出てきたウォールナット、こっちの方がちょっといいな。まあもうちょこっと作れたので、後から作れたものですね。はーい、まあちょっともう区割りなんですけど、7700円、もうちょっと完璧にね入ってるやつ、いいやつはね、お店の方に、テントの方にね並べていただけるように、納品いたしましたので、よろしくお願いいたします。前回のこっちの方がいいね。同じ値段だったらこっちの方が良かったかもしれない。外れた方はもう一回どうぞ。はい、5番も7700円。はい、こっちです。シーオークじゃないんですよ、これブルーオーク、オーストラリアの固有種の方ですね。シーオークはね、まあニュージーランドとかね、パプアニューギニアとかね、あっちの南半球のあの辺にね、いろいろ幅広く生息しておりますが、ブルーオークに関してはオーストラリア固有種というふうにお聞きしております。はい、はっきり言ってわかりません。近いかマジでわかりません。削っててもわかりません。まあ入ってくる時にブルーオークだよ、これ固有種なんだ、いいでしょうっていうふうに紹介されたから、そう僕も売るわけですけども、ごめん正直わかんない。はい、6番同じくブルーオーク1万円3本なんですけど、はい、もうこの辺になるとシーオークと大して変わらないですもんね。色といいね。まあ若干その連なった感じがね、ちょっと微妙に違うかな。微妙に違う、微妙です、ほんと微妙でございます。はい、まあ、この1万円のはもう全然ね、そのままイベント卸しでもよかったんですけども、はい、まあベッサーの方でということで、はい、こんな感じでしょうか。じゃあ じゃあこれ前半で、はい、後半その2でいきたいと思います。はい、まあというわけで、まあとりあえずこのハンジンジャンマブルートクスの木の一種ですね。本当はミャンマーでございます。まあミャンマー周辺、はい、同じ種類のものあります。すごく似てるものもあって、まあクスの木の似てるものもありますし、全く違うクスではないやつですごくもうそっくりな
子もいます。はい、それは削ったりしてわからない。なのでオイル塗っちゃうとね、わからないくなっちゃってね、まあそれをまあもうまあブルトリーいいじゃないかって言って売ってるバイヤーさんがいるっていうことですね。まあ、僕はあまりそれは好きじゃないんですけども、まあもうそれはまあ僕は言ったところで何ともなりませんので、はい、まあそういう、僕はもうなるべくそういうのはなし、そういうこと、そういうふうに言ってるものはちょっと使うのをやめよう、もしくはちゃんとしたものと、その木の名前とかね、はい、どこで出てきたとかっていうものをちゃんと調べて皆さんにね提供していきたいなと思っております。はい、マーブルート、そして、こっちですね、はい、重たいやつ、今回は9本、はい、仮の紅白重たいやつあります。はい、またこちらの方もよろしくお願いいたします。